誰？飲み友達。今なんかね。また何次行きたいで。家族と誘われて。マッキーちゃんと言ってますね。来るらしいね。また行くで。夜な夜な電話からかけてきて。多分用なんかだしな。5000でよろしいねんな。もう5000で。多分用なんてんな。1万円してくれる今ケーキやから。ええとか。お客もう一人連れて行きますわ。なんか隅木の先輩とか。ああ。連れて行きますから。ミルクの